油断は地獄への道に突き進む。何が神よ。ものすごく大きいけど本当はちっぽけなもの、わかるか？あ、ゆっくり考えな、二人っきりで。神様って感情がないの？救われるべき人が救われないのはなぜ？死んだってことは死んでもいいと思ってるんだよね。奇跡は全然起こらないけど、まだ信じられるのかな？これでも神の名のもとに俺を裁くのかい？ものすごく大きいけど本当はちっぽけなもの。やっぱ二人だけの方が楽なのかね。答え、それぞれの世界。花びら。自分の世界観だけで全てを判断しようとするから過ちを犯す。これはどこから飛んでくるの？そう、その気持ちが大事。可能性を忘れない。バシロンは世界の外側に行ったことがあるの？ないね。その気持ちが大事なのに。お前はここから飛び降りられるのか？できない。どうして？意味がないから。今は世界が狭すぎるだろ？確かにそれはそうだけど。ふん、何度でもやってやるさ。おい、バーカ。だからてめえはガキなんだよ。帰る。お前は無謀すぎ。少しは後先考えろっつうの。でもその無謀があったから私は今ここにいるんだよね。え、待ってよ。
間違えたんぞ。ここはクズの中のクズが集まるバーゼル屈指の危険区域だぜ。
備よく滞りなくって感じ。研究は最終段階へ入りました。そこで鍵を作ろうと思います。鍵？ゼニスの鍵です。あなたが所有するものですから、何か良いものがあれば渡してください。それを利用します。確かにその指輪なら、ロエン殿、あなたを一番信用しているのはこの私です。だからこそ私は世界の真実をあなたに明かしたのです。今一度明確に定義しておきますが、我々はエゴイストで悪人なのです。理解している。20年間で20人、無垢な表情、生涯忘れはしない。